皆さんこんにちは。今日は卵ボールを作っていきたいと思います。材料3つで簡単に可愛く美味しく作れるので、ぜひ試してみてください。それでは早速作っていきましょう。
なんかすごい不機嫌になっちゃった。見て。なんか眠そう。寝起きのポンちゃんみたい。